はい、どうも、のぎです。実はですね、私のロッカー、これなんですけど、なんか昨日、ヒレオさんがですね、俺のロッカーを見て、通報しようとしてたんですよ。俺のロッカー開けてみると、なんかコメントしづらいみたいな。いいじゃんね、これはこれでね。いいと思うんですけど、なんか、変えた方がいいのかな。やだ、俺これがいいのに。昨日通報されかけたので、危なかったです。なので、僕は、逆に、ヒレオさんたち、他の人のもないんだけど、みんなのロッカーを、まあ、見て、こっそり見ていこうかなって、思ってます。ヒレオさんのロッカー、ちょっと変わってる。かわいい。イカちゃんの中にヒレオさんいるやん。なんかよくわかんないけど、ロボットボム入れてるんだけど。え？何これ？みんな、それぞれ個性が出てる。この人すごい。なんかびっしりしてる。ちゃんとロッカーとして使ってますね。かわいそう。ロボットボム、開けた瞬間大爆発やん。あ、考えるゾウだ。あ、制服、制服とかある。すごい、いろいろありますね、みんな。カーリングボムが詰まってる。やっぱボム敷き詰める人とか多いのかな？なんかスッキリした俺これ結構好きかもしれない。モザイクかかってるみたいになっとるやん。お腹モザイクやん。でも可愛いですねこれ。あ、シンプルで好き。あ、これ秋元じゃん。これ俺の友達の秋元やん。好きって言っちゃった。知らずに見てたのに。なんか整理整頓されててすごいね。時々変なのいる。本当に、あ、すごいこれ。ちゃんとロッカー。これはイカそうしとこう。あ、もう一個あった。うなちゃん。うなちゃんさ、一番ダメだよ。一番ダメだけど、皆さんネームプレート見てください。これ手に入れたんです。かわいいでしょ。あ、ラグビーボール。いや、アサリだ。ガチアサリいいな。え、すごい。わ、すごい。みんなすごい。みんなすごいね、ほんとに。綺麗。あー、ヒレオさんの顔が上に。危ないですよ。おー。すごい。なんか、俺恥ずかしくなってきた、自分が。自分恥ずかしい。